はい、皆さんこんにちは、渡辺ゆるびしです。では今回は、徳の決断じゃないですね、信長の野望、続きをやっていきましょう。三好との戦いが激化してきているんですが、まあ、筒井城を取った後、室町御所、ここを攻略するのにだいぶ手間取っているという状態です。で、ちょっとこの後の展開を考えておくとですね、まずこの三好の、日本の福王と言われた三好長慶、ここに御所があるので、この御所の攻略と、あとはこのね、周辺の三好の城根こそぎ奪っていきたいんですけど、まあ、そのためにはどうしても戦力が不足しているので、まずは戦力っていう意味ではね、豊洋からしていきましょう。まあ、光秀とかこの辺りを出しておけば一通りは仲間にはなってくれるかなというところなんですけどね。あとはですね、各国から兵を出す、まあ、その時にどうしても必要になってくるのが、馬だったり鉄砲だったりっていったところで、それに伴って必要になってくるお金ですね。このあたりがちょっと全然足りてないなという状態なので、少しここをね、かっぱらっていきたいなというところなんですけど、大筒もね、確保しては奪われるというその繰り返しなんで、どうなんだいというのは正直あるんですけどね。とりあえず鉄砲は安土に片っ端から集めましょう。で、あとはね、やっぱり勝家のいる名古屋城には、馬を集めましょう。まあ、勝家には馬でしっかり活躍してもらうという狙いですね。これで一旦出陣はできるかな。あとは安土にも兵糧が入ったので、まあ、少し厳しいのはね、まあ、言わずもがなというところなんですけど、どうしてもここねきついんだよね。引き抜き、ちょっと待ってね。あと周辺もできるだけ人を入れて、結構守りが厳しいね。お、大友がでかくなってくるな。これ毛利が侵入を許した以上は、大友がむちゃくちゃでかくなってくるのは間違いなさそうですね。そうすると、あとは信虎あたりをなんとか引き戻したいな。ま、信虎は無理か。ま、信虎とか邪魔くさいからね、本当に。一度こちらの仲間になってくれたのに、あっさり裏切ったからな。さてどうする。とにかく敵を削って削って削り倒したいからな。敵は8900。そうすると守りで森吉成を残して、残りは進みましょう。それこそ破壊の限りを尽くす。で、敵が撃って出てきたところを
これを一気に強襲。勝家が危ないね。ちょっと目離すとすぐこれだ。打ち取ったね。壊滅いたしました。待って、勝家は一旦下げよう。勝家はね、本当にすぐ壊滅するからね。使えるようにした方がいいんじゃないのってアドバイスももらってるんで、ちょっとお金を貯めて、それこそ本当に家宝を買い漁っていきたいところですけどね。いやー、赤い体硬いわ。赤い体マジで硬い。何なのっていうぐらい硬いね。赤い体の硬さやばいだろう、この硬さ。ちょっと待ってくれ。だいぶすり減らされてるじゃねえか。本当に勝てないな。急いで撤退、急いで撤退。で、
も打って出てきてるからここで仕留める絶好の好機ではあるけどね。お任せあれ。まず赤い隊を倒そう。城の外に釣り出せばなんてことはない。いや解体マジで強い。勝ち目がないな。いやー馬鹿げてるこの戦い。マジで勝てないな。どうするよ。いやダメだ、改装するな。この繰り返しですな本当に。さてどうする。まあちょっとずつ敵の戦力を削ってはいるんですけどね。忠誠の低い武将を探し出してそいつらでなんとか持たせるしかないのかなっていう感じはするんですけどね。さあ引き抜きだ。うわむちゃくちゃ増えてんな。むちゃくちゃ増えてるわ武将の数が。やばいことになってんな。ただということは逆に考えるとこの芥川山城の方が武将が少ないんじゃないか。
そんなことないよな。それなりにいるよ。ちょっとマジでどうやってこの三好攻略すればいいんだろう。どうするかな。あの軍勢の差がつけられないんですよね結局。あのこの一武将あたりが引き入れる数っていうのに、まあ言ってみれば1000から2000という上限があるんで、武将の数が、まあ、10人いたら10対10でそこまで戦力に差が出せないとなるとちょっと厳しいよね。まあ、共闘とかしてみる。まあそうなんだよな、周りにいないからな。うわちょっと厳しいな。どうするかちょっと考えた方がいいな。岐阜にいる武将の忠誠が下がっている。いやー、お、投与できる。柴田勝正、中村和氏、まあ、この辺り全員雇う。じゃあやっと雇うのはいいんだけどさ、雇うのはいいんだけど結局敵も武将が増えてくると話になんないんだよな。やれる内容に限りがあるからね。なんとか藤虎寝返らせたいよな。不甲斐ないな。どうしようかな。本願寺、まあそうだよな、本願寺激怒してるもんね。どうする、茶川山城を先に攻略してみる。じゃあそもそも通ずる道がないという話。じゃあ、いや犀川はないだろう。いや犀川もむちゃくちゃ強そうだもんな。犀川はないよ、ない。となるとやっぱりここなんだよね。ちょっと勝てる気がしないな。なんかちょっと考えた方がいいですよね。
山名とさ、ちょっと交渉とかできないかな。さあ、山名も激怒してるな。そうなると、周りの戦力を削っていきたいんだけど、今攻め込めるのはここだけなんだよね。引き分けに終わるよな。いや、ボロボロだよ。ちょっと本当に分かんない、攻略方法が。徹底的に釣り出しますか。そしたら、ちょっと待って、アザイとどこが戦闘するのよ。それによるでしょうよ。朝倉と浅井が完全に長田が失ったんだな。よし、徹底した破壊工作を行っていこう。五章を完全に破壊する。実質野戦に持ち込んで敵を徹底的に痛む。総合体、総合体を完全に、つくむしろ総合を完全に打ち取りたいわ。総合を打ち取ろう。逃がすなよ。そう、合体が超回復してるな。全員城に戻そう。あ、いや、本陣に戻して回復しよう。で、再び敵を釣り出そう。もうこれの繰り返し。徹底した焼き打ちによる敵を挑発。我慢できずに出てくるのを待ちましょう。お任せくだされ。さあ、出てこい出てこい。お前らの目の前で焼き打ちしてるぞ俺は。
出てこないね、一向に出てこない。コブがついてるけど誰がコブ持ってんだろうね。出てこないか。しょうがないそこ攻めだ。あとは赤い体を潰そう。お、マジか。いちゃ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 い、森吉成が捕らえられたんかい。ハサミ打ちにされる。マジかー。やるなぁ三好。ここはただ一気に天守を取る。天守をガラキにしたことを後悔させてやるぜ。天守を落とせばこちらのもの。むしろ赤いを撃破できたね。いやーなかなかきつかったな。とりあえず5章は取ったんだな。なんかわかんないけど取れましたね。よしよし、これは普通にありがたい。でもこれで三好を徹底的に叩く準備ができましたね。まずは配属していきましょう。ここには腹心中の腹心を置きたいよな。まあ左近光秀とかちょっと怖くて出せないからね。徹底した釣り出し作戦だったんだな、やっぱ有効なのは。そうなると、芥川取って、矢上取ってっていう感じで、三好の追い落としにさらに邁進していきましょう。なんとなくね、今回ちょっと道筋が立ちそうな雰囲気が出てきましたんで、引き続き頑張っていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。